では定期券、回数券、高速バス乗車券の発売をしておりますのでご利用ください。お降りの際、お忘れ物をなさいませぬようご注意願います。次は倉敷駅でご乗車ありがとうございます。次、止まります。お降りの方は危険ですからバスでご覧ください。ご乗車ありがとうございます。
目西でウェディングや成人式など特別な日を彩るお衣装はマリーベルにお任せ。撮影スタジオとジュエリー店も併設。今度ブライダルリングもマリーベルにご相談ください。次は阿見町1丁目西です。
所前です。新田内科クリニックでは内科全般、消化器、呼吸器、循環器、特に神経内科の専門的な診療を行っています。日の丸バス生田車庫隣です。厚生病院前です。藤井竹下内科ケアハウスひまわり昭和町へおいでの方はここでお降りください。入り口付近は混雑しますので前の方へお願いいたします。
入り口。次は白壁土蔵群前、白壁土蔵群前でご案内をいたします。酒と醤油の香る倉吉白壁土蔵群赤戸原へおいでの方はここでお降りください。ご注意ください。次は梶町1丁目、梶町1丁目です。倉吉駅前のバスプラザでは定期券、回数券、高速バス乗車券の発売をしておりますのでご利用ください。このバスは広瀬線広瀬行きです。
ます。ご注意ください。